恥の多い生涯を送ってきました。自分には人間の生活というものが見当つかないのです。自分は東北の田舎に生まれましたので、汽車を初めて見たのはよほど大きくなってからでした。自分は停車場のブリッジを登って降りて、そうしてそれが線路をまたぎ越えるために作られたものだということには全然気づかず、ただそれは停車場の構内を外国の遊技場みたいに複雑に楽しくハイカラにするためのみ設備させられたものであるとばかり思っていました。しかもかなり長い間そう思っていたのです。ブリッジの登ったり降りたりは自分にはむしろ随分垢抜けのした遊戯で、それは鉄道のサービスの中でも最も気の利いたサービスの一つだと思っていたのですが、後にそれはただ旅客が線路をまたぎ越えるためのすこぶる実利的な階段に過ぎないのを発見して、にわかに興が冷めました。また自分は子供の頃、絵本で地下鉄道というものを見て、これもやはり実利的な必要から暗出せられたものではなく、地上の車に乗るよりは地下の車に乗った方が風変わりで面白い遊びだからとばかり思っていました。自分は子供の頃から病弱でよく寝込みましたが、寝ながら敷布、枕のカバー、掛け布団のカバーをつくづくつまらない装飾だと思い、それが案外に実用品だったことを20歳近くになって分かって、人間のつましさに安然とし、悲しい思いをしました。また自分は空腹ということを知りませんでした。いや、それは自分が衣食住に困らない家に育ったという意味ではなく、そんなバカな意味ではなく、自分には空腹という感覚はどんなものだかさっぱりわからなかったのです。変な言い方ですが、お腹が空いていても自分ではそれに気がつかないのです。小学校、中学校、自分が学校から帰ってくると、周囲の人たちが、それお腹が空いただろう、自分たちにも覚えがある、学校から帰ってきた時の空腹は全くひどいからな、甘納豆はどう、カステラもパンもあるよ、などと言って騒ぎますので、自分は持ち前のおべっか精神を発揮して、お腹が空いたとつぶやいて甘納豆を10粒ばかり口に放り込むのですが、空腹感とはどんなものだかちっとも分かってやしなかったのです。自分だってそれはもちろん大いにものを食べますが、しかし空腹感からものを食べた記憶はほとんどありません。珍しいと思われたものを食べます。豪華と思われたものを食べます。またよそへ行って出されたものも無理をしてまで大抵食べます。そうして子供の頃の自分にとって最も苦痛な時刻は実に自分の家の食事の時間でした。自分の田舎の家では10人くらいの家族全部めいめいのお膳を2列に向かい合わせに並べて、末っ子の自分はもちろん一番下の座でしたが、その食事の部屋は薄暗く、昼ご飯の時など10幾人の家族がただ黙々として飯を食っているありさまには、自分はいつも肌寒い思いをしました。それに田舎の昔かたぎの家でしたので、おかずも大抵決まっていて、珍しいもの、
高価なもの、そんなものは望むべくもなかったので、いよいよ自分は食事の時刻を恐怖しました。自分はその薄暗い部屋の末席に寒さにガタガタ震える思いで口にご飯を少量ずつ運び押し込み、人間はどうして一日に3度3度ご飯を食べるのだろう。実に皆厳粛な顔をして食べている。これも一種の儀式なようなもので、家族が日に3度3度時刻を決めて薄暗い一部屋に集まり、お膳を順序正しく並べ、食べたくなくても無言でご飯を噛みながらうつむき、家中にうごめいている霊たちに祈るためなのかもしれないとさえ考えたことがあるくらいでした。飯を食べなければ死ぬという言葉は自分の耳にはただ嫌な脅しとしか聞こえませんでした。その迷信は今でも自分にはなんだか迷信のように思われてならないのですが、しかしいつも自分に不安と恐怖を与えました。人間は飯を食べなければ死ぬから、そのために働いて飯を食べなければならぬという言葉ほど自分にとって難解で怪獣で、そうして脅迫めいた響きを感じさせる言葉はなかったのです。